楠木俊恵は日本の歌手、女優、声優である。本名は楠山俊恵。愛称はビンちゃん。1928年1月11日、東京市神楽で生まれる。1945年3月、東京市滝野川区滝野川にあった、旧姓、不要女学校を卒業、同年4月三菱銀行に入校した。1949年、 21歳の時、そのはずのムーラン・ルージュ新宿在歌手として入団し、芸能界入りした。1951年のムーラン解散前後から、以前より付き合いのあった、ミキ・トリローの誘いで、NHK ラジオ第一、日曜娯楽番に出演し、一躍全国区の歌手となった。1953年、25歳の時、NHK 専属タレント第一号となる。その後も、 ミキトリローグループの一員として、テレビラジオ出演をこなし、お笑い三人組、ひょっこりひょうたん島、おはよう、子供ショーなど、多数の番組に出演した。黒柳哲子らと共に、テレビ女優第一号と呼ばれる数ととなる。歌手としては、NHK 紅白歌合戦に7年、連続出場している。宮城真り子の、毒シしイランカネは、ラジオ放送では、 クスノキが歌っていたが、クスノキが当時レコード会社に所属していなかったので、同じトリローソングの歌い手だった宮城へおばちが回ったもので、同局で宮城はクスノキより早く、1954年に第5回 NHK 紅白歌合戦に出場した。1958年の第9回 NHK 紅白歌合戦では、当初番組側がクスノキを赤組司会に起用する予定だったが、 当時は、歌手権司会が認められておらず、歌手としての出場を希望したクスノキが、その打診を断った。1961年4月3日、NHK、みんなの歌放送開始の初回、クスノキの、誰も知らないという曲が採用された。800曲とも1000曲とも言われるほど、CM ソングを吹き込み、コマーシャルソングの女王と呼ばれている。クスの,の代表曲である、 正式桜 CM ソングカッパの歌は現在も時折放送されるロングラン CM 曲である。また内外薬品のケロリンの CM ソング青空晴れた空は1958年にシングル発売され大ヒットした。現在はリメイクバージョンにはなったが CM に使われている。2007年12月キングレコードが かつての LP レコードのアルバム、みんなが知ってる、コマーシャルソング集のジャケットをサイドジャケットに採用、同アルバムを含む2枚組 CD アルバム、元祖コマソンの女王クスノキとシエタイゼンを発売した。その後も、全国各地の講演会やコンサートで歌声を披露している。バラエティ人形劇、NHK 紅白歌合戦、出場歴ドラマ子供番組など、ありがとうございます。